ごじごじとね、久しぶりに関西来てますけど、なんか様子がねだいぶ変わっちゃってね、水の色はなんか異様にいい色だけど、どうなんですかね。何しろ半年ぶりぐらいなんで、どうなることやら。頑張ってみます。関西地区じゃないとかった。とりあえず出てましたね。よかった。あっ、しまった。くそ。魚おるな。全然余裕がなかったボタンを押す。食ったがや、こんなとこで。おるんないわ。